YouTube をご覧の皆さん、こんにちは、竹岡圭です。今日はですね、マツダ CX-5 をご紹介したいと思います。あれ CX-5 って割と最近 YouTube で見なかったって思ってらっしゃるあなたは鋭いですね。マツダさんはですね、順次、実は年次改良をしておりまして、またまた新しくなったんですけれども、今回結構ガラリと変わったのでね、いくつか、分けてご紹介をしていこうと思います。なのでまずこちらがですね、ディーゼルモデルですね。でスポーツアピアランスっていう、グレードというかパッケージング名称になっています。今回ですね、いくつかこうパッケージが分かれていて、さらに、ガソリンとディーゼルがあって、さらに肉と四駆があってっていうふうにですね、こうすごく選ぶ幅が広がったんですよね。なので逆に自分はこういうのがいいなっていうモデルも選んでいただけるんじゃないかなというふうに思います。というのもね、初代の CX-5 って割とこうちょっと道具感っていうのかな、アイテム感が強かったじゃないですか。で2世代目で随分シティ派のおしゃれさんになってしまって、なんかちょっとこうシティ派だけど道具として使ってた CX-5 とは違うと思ってらっしゃった方、多いというふうに聞いてるんですけれども、今回そんな方にもですね、ぴったりなグレードもね出てきてますので、ちょっと順次ご紹介をしていこうと思います。ではですね、まずデザインですけれども、はい、このねグリルのあたり、こんなところにも、ちょっとねありますけど、これまあスポーツアピアランスということでね、こんなの入ったりしてますが、前よりも低く見えますよね。ちょっとねこの辺りとあとこの辺りをですね、まあグリルをもうちょっとこう前よりもこう潰したって言えばいいかな、形を横に広げたというか、ちょっとロード&ワイドに見えるスタイルになってるというふうに思います。で、ライトなんかもねこういうところも変わってて、すごく高級感増してるんですけれども、非常に端的に言うと線から面へ進化しました。というのもね、実は CX-5 って2世代目出た時に今のマツダの、駆動デザインフェーズ2みたいなやつ、膝の美学とか言ってるやつね、あれがもう入ってたんですよ。でそれのブラッシュアップなので、そんなに大きく変わってないんじゃないと思うかもしれませんけど、並べてみるとね実は結構違って、本当にね低く見えるから、前よりね簡単な言葉で言うとかっこよくなりました。はい、そんな印象でございます。でですね、ちょっとね、本当面が綺麗だな。やっぱねこの色も綺麗だけど、やっぱマツダの車って本当面が綺麗だよね。で面でデザインするってすごくね難しくて、作るのも難しいの、デザインだけじゃなくて。だからこういったねデザインをデザイナーさんが作っても、生産する方々がいやいやこんなの難しくてできないってばみたいな、たくさん作るとなら1個なら作れてもね量産するの難しいよって言って、コストの関係から、諦められがちなんですけれども、マツダさんはですね、デザイナーさんがこんなの出してきたら、よーしやってやろうじゃないかっつってね、生産の方々が頑張っているから、こんな素敵な車できてるんですよね。こういうとこの陰影もほんと綺麗だな、ちょっとびっくりしちゃう。でですよ、後ろに私が回ってきたのはじゃーん、これでございます。今回はね開くのよ、ほらね、これが変わりました。そしてね、ここに前スペアタイヤあったんだけど、ここのところがきっちりね荷物が入るようになったので、さらにねこれが実はこう半分に分かれてて、まずこのバージョンだと、これがフラットじゃないですかね。でほぼここあんま段差なくて荷物の出し入れしやすいでしょ。でこれが上の段にもできるわけで、そうするとこう引き出しみたいにできる。で逆にねこっちも動くわけ。ちょっとこれ一回置き外します。これをさ、こっちをね、ああいったものを奥に入れたから、この手前のスペースがきっちり使えるようになったんですよ。で私としてはね、ここを保冷バッグとかにしてほしいんだけど、はい。でこれをさ、逆にこう下にすることもできると、なんかこうなんかよくないこれこんな感じでね、はい、引き出し式のボックスとしても使える。普段私この体勢結構いいんじゃないかなと思いますけど、どうでしょう。こう段差がない方がいいって方は上にしていただければいいしね、まあすごく手動でいろいろできると思います。でこれは前からそうなんですけど、
ここがね実はネットになってるのがポイントなんです。なぜかっていうとね、小さいお子様がチャイルドシートとかに乗せたまんまママが後ろに来て荷物とか出し入れしてるとママの顔が見えなくなるでしょ。で不安になって泣いちゃったりする子がいるんですよ。だけどここだと透けて見えるし、ママここだよっていうふうに言えるから安心して待ってられるんだって。だからこういう細かい気遣いもねほんとすごいと思います。おでここにですねレバーが2つあるよ。普通1個なんだけどな。じゃあこのちっちゃい子行ってみようか。お真ん中だけ倒れる。これってあんまりなくない？私初めて見たのが真ん中だけ倒れるっていうの。普通ほらこれ2個いっぺんに倒れた後でね戻すなり倒すなりするけど、これすごい頭いい。これで長尺もの、はい、例えばスキーとかそういったもの。長いっていうとねスキーしか浮かばない私はちょっとなかなかあんまり知識的にあれなのかもしれませんけど、とりあえず長いものいけるぞと。でこれはちょっとシートベルトが引っかかっちゃったけど、まあいいや。こっちもこっちは行ったわスッとね、はいまあこんな感じで、これ今引っかかっただけでこういけますのでね、はい、こんな感じで倒すことができます。ではシートポジション行ってみましょう。今日は電動ですね。じゃーん。電動だとねいつものカチャカチャがなくて、もう私は楽ですけど。お、結構上がったんじゃない？ちょっとこれじゃ上がりすぎっていうぐらい上がったんじゃない？そしてこれ前だけ下がるんじゃない？ほらいいじゃない、前だけ下がるじゃん。こう前だけ下がるってありがたい。お尻上がって前下がる。でもそんなに滑り台状態にならない。さらに。オルガンペダルじゃん、全然問題ないじゃん。ほらねえ、松田さんはやっぱジンバ一体を全部の車にほらこれもねちゃんと動くし、考えてるだけあっていいね。これはちゃんとポジションが全く問題なく、はい、取れておりますよ。で、この状態で私は問題ないんですけれども、よく見えますし、ここもね意外と出っ張ってるようで、この上からちゃんとボンネット見えてんの。いやすごいな。であそこの A ピラのところの角度もね、あ CX5 ってそんな視界悪くないね。こう改めてこいつ乗ると、あとあのドアミラーのあそこの前もねほんのちょっとだけど隙間があるじゃない、あれが結構効くんだよね。はは、じゃあちょっとこれでね、あの勝さん乗ってもらえますかね。その前に私が後ろ乗ってみて広さ見てみるね。あ、ここ、これやっぱ下まで巻いてるやつだ。ここね、ズボンが汚れないやつね。私だとこの自分のポジションだとやっぱついちゃうわ。結構降りるとき結構高さあるから、こんぐらいあるから、まあ、それだけ地上高があるってことで、これ最低地上高が実は210ミリあるんですけど、なのでちょっとねこうなっちゃうけどカバーしてあるから安心だね。じゃあ後ろ、この状態だとこれ広いよね、全然広いね。じゃあちょっと勝さん乗ってください。はい、じゃあ勝さんに乗っていただいて、今日ね電動だから今日電動だから。でもこれ足の下結構入るんじゃない、足の下じゃないシートの下、足がなんか私靴擦ったな、そういう問題じゃないかこれすごい入るじゃん、これ余裕で入るんじゃないみんな。はは、あこれはね上も相当広いな、相当広いね、こうなるよ。足もちゃんと下ろせるし広いね CX5 ね。あらで見晴らしもそんなに悪くないの、ここのスペースが結構取れてんのちゃんと。はあ、これ私的にはすごくいいぞ。ちょっとこのシート生地だとちょっと滑るかな。でもこれか、私がツルツルの服着てるからかもしれない。ちゃんと形状的にはへこみがあるから。リクライニングした、あこれぐらいならいい。今寝すぎてるなと思ったんだけどちゃんとするわ。意外と文句ないぞ。じゃあちょっとね男性2人に座っていただこうと思います。ではですね、いつものように身長 175.5cm の勝さんと 176cm の原田カメラマンに後ろに座っていただきました。お二人が座ったところですね、広いじゃん
スペース的には問題ないようです。そして、もう少しねシートの形状しっかり、まあ、してるんだけどもうちょっと深くてもいいのかなとか最初はおっしゃってたんですけど、運転席助手席の下にね結構足が入るの、だからそこにね足を入れるとちょっとねシートのここのところにすねがね当たるとここがねちょっと柔らかくなってるから全然いい感じなんですって。でそこでオフロードなんかでちょっと車が揺すられてもね固定できるんじゃないかなっていうふうにおっしゃっておりました。で、視界的には横方向は全然問題がなし、で前方向はねまあここねミラーとここのねディスプレイのこの辺りはちょっと狭いかなって言ってたけど、私逆にあんまり気にならなかったんだよな。その辺がねほんと視点のね高さっていうんですか、目線の高さの違いで面白いところですよね。でねこっから見てるとねシートがねおしゃれよ、あの背もたれのところのデザインね、こうなんかちょっとこれそれベルトで見えないけどほらこっち側のとこ、ね、なんかおしゃれじゃない。でこう真ん中それ倒れるんじゃないこれきっとね、あ、お、シートヒーターもついてる。で、それもなんかあんの？そこボックスになってんの？へえ、いやなんか結構細かくいろんなとこ工夫されてんね。なんかあの見た目のおしゃれさの中にちゃんとこう機能性がねギュッと詰め込まれているようでとてもいい感じです。でフロントのシートは今回ね骨盤を立てるっていう最近松田さんがやってるシートに変わったってことなんで、あとシートのねブラケットも、シートってね結構ね前後方向じゃなくて横方向が弱くてね結構揺すられたりするの、取り付け部ね、その取り付け面を広くして、横の揺すられ感もなくして一体感が出るようにしたんですって。でそこはちょっと走った時に、感じてみたいなというふうに思います。さてインテリアなんですけれども、まあね SUV らしく、まあ、水平基調の中にこういったね、なんだろう特徴的な、形を盛り込んで、シンプルなんだけれどもねやっぱり質感高いよね。でこれスポーツアピアランスっていう、まあ、バージョンなんですけれども、こうステッチもねすごく綺麗に効いていてなんかすごくシックでいい感じよ。でさらに機能もここに置くだけ充電ついてるじゃん。で、あ、ステアリングヒーターもついてるじゃん。で、シフトレバーがあって、で、これはあのナビ画面いろいろ切り替えるやつでしょ。で、この、お、取れる。お、深い。で、ここに USB のジャックもあったり、アクセサリー、ソケットもあるぞと。なんかね、結構やっぱり至れり尽くせりだな。で、ちょっとこれ、あ、キーが見つかりませんだって。カツさんがキー持ってた。カツさん、鍵持ってない？鍵、ありますね。はい、ちょっとこれね。綺麗じゃない？結構横広のね、ディスプレイなのが特徴なんですよね。はいはい、こんな感じで。ホームの画面にしてみる？こういう感じね。1,2,3,4,5 とかね表示の仕方なんかもね結構こだわりがあるんですよね。でもなんかほんと全体的にやっぱ都会的にシックにまとまっているんだけれども、やっぱりこう SUV なんでねこういうなんかボックスをちょっと広めに取ったりとか、ここも結構広いよね、使い勝手の良さを、きちんと考えてるなっていうところがポイントです。サングラスポケットもあるしね。4位ではないでしょうか。さてエンジンルームでございます。スカイアクティビティっていうね、スカイアクティビティっていうね、字が踊ってますけれども、意外とコンパクトだね。なんかもっと大きいかと思ったけど、なるべくこう低い位置にね、積もうとしている努力がうかがえます。結構ね、そこそこ詰まってはいるんだけれども、なんかこのカバーがキュッとまとまってるからかな、なんかすごくおしゃれなレイアウトになってる感じがいたしますよ。はい。でちなみにこれ、パワースペックなんですけれども、水冷直列4気筒の、2.2リッターターボだね。はい。で200馬力の、トルクが450ニュートンメーターということでございます。まあねディーゼルだからトルク大きいんですけど、450ってね結構出てますよね。SUV にはまさにねぴったりと言っていいんじゃないでしょうか。ではね、ちょっと走り出したんですが、ちょっと走り出していきなりなんですけど、いきなりで申し訳ないんですが、実はね私さっきね、仙台モデルちょっともう一回乗ってみてくださいよって言われてちょっと乗ったの。全然違う。
いやなんか今乗ってる人に申し訳ないから、あんまりこう比較して良くなった良くなったっていうのもちょっとはばかられるかと思ったけど、全然違うこのトロトロで違う。いや今回ね、変えたところがまあいろいろあるんですけど、変えたところに効くところがね、こういう細かい今みたいなこうザラザラした路面の細かい振動を抑えたのと、あとこうちょっとこうピッチングっていうんですけど、こういう動きをちょっと抑えたのなんですよ。でこう出たとこがまたね、ちょうどこの粒ザラ路面なのだから、すっごいよくわかるんだけど効いてるねこれ。今回ね、要はバネのね、上側をちょっと硬くしたりとか、あとはボディのね下の方の、まあ、第三クロスとか言われてるあたりのところのメンバーのあたりをちょっとね、細かい衝撃をこう吸収するような、縦壁入れて接着剤で吸収するような機構とか、まあ、いろいろ入ってるんですけど、こんなに違うのか。あとシートもね、やっぱ取り付け剛性上がってるのと、シート自体もね、すごく吸収、振動も吸収してくれるし、一体感も出るようになってるから余計だと思うんだけど、いやいやいや、だってまださ時速10キロぐらいよ。時速10キロの世界で変わるって結構なかなか難しいと思うんですけど、これでこんな変わっちゃってんのか。かわって言っちゃうよね本当に。いやいや、びっくりです。いやー、なんか CX-5 ってこのね、前のと改良の時はこうちょっとペダルの重さをね、アクセルペダルの重さを重くしただけで、いやこんな変わるのかってびっくりしたんだけど、今回はね、それの時もかなりびっくりしたの、そんなことで。今回びっくりしたのは、時速10キロの世界でこんなに違うのかいっていうのでちょっとびっくりしちゃった。いやー、なんかこう普段の道でのこの細かい振動がないっていうのは、これ絶対ね、通勤とかでの疲労軽減に効くわ。いや、ディーゼルだからそんなことお構いなしじゃんとか言う人もいるかもしれないけど、今ディーゼルってそういう車じゃないですからね。でトルクもあるじゃない。これはね、日常の足としてもかなりいいですよ。でさらにこうもちろん気持ちよく上までひらーっていくようなディーゼルなので、高速域なんかも問題ないし、お出かけもバッチリだし。いやいやいや、そうか、今回ガソリンディーゼル2駆4駆で、あともう昔前からあるこのなんだろう、なんとか仕様の他にですよ、エクスクルーシブと、これがなんだっけ、スポーツアピアランスと、フィールドジャーニーと3つ加わったでしょ。選ぶの困るね、正直ね。どれ選んだらいいか悩んじゃうよね。いや、とりあえずどれ選んでも、まずね、インテリア今まで選べなかったから、あんまり、まあそこで選べるっていうの一つ大きいと思うんですよ。まあエクスクルーシブはナッパレザーにね、本木木目みたいな世界観じゃないですか。でこれスポーツアピアランスはやっぱこう黒と、でシートちょっと赤いステッチ、ここはちょっとほぼ黒に近いような、黒なのかな紺なのかなみたいな、ちょっとだけ色が違う質感の黒いステッチ入ってて、すごいシックにまとまってるでしょ。でこの辺もね、見るからにやっぱ質感高いんだよね。いやちょっと驚くよ。おー、でトルクもあるね、やっぱね。しかし混んでるね。でもこの混んでるここの領域でも差を感じるっていうのがすごい。で変なとか、ステアリングとかに伝わってきたちょっとあんまり良くない振動も減った、なくなった、ほぼ。だからやっぱね、上質感めちゃめちゃ上がってますね。なんかスポーツアピアランスなんていうかっこいいネーミングがぴったり来ちゃうような、そんな車に仕上がってるわこれ。で今ね、ピャーッと走ってどうかっていうのがね、
本当言えないぐらいの渋滞なんだけど、普段だったらここでインプレッションどうしようって諦めちゃうところ、これで違うとなったらちょっと驚くぞって感じ。だいたいね、まあ私なんか都内に住んでるんですけど、都内なんて下手するとね、止まってる時間の方が長いからねっていうぐらい渋滞してるからね。特にこの年の瀬ね、信号待ちのこのアイドリングストップがいかに燃費に効くかっていうのが本当に納得できるぐらい止まっちゃってるから、でこう走り出してはまた止まり、走り出しては止まり、これの振動がないってことはかなり疲れないと思うんだよね。っていうのは私ね、ちょっと車種は違うけど電気自動車のと思ったんですけど、電気自動車がいいとか悪いとか環境問題とか置いといてね、振動がないとこんなに疲れないんだっていうのはそこでね改めて実感したの。だからこれ振動と音がないっていうのは絶対これ疲れに効くよ。それでトルクがあるディーゼルでしょ、でそういう充電の心配いらないでしょ、いいじゃない、全然いいじゃない。なんかもうまたディーゼルの時代来んじゃないかなっていうぐらいいいじゃない。でも今回別にエンジン変わったわけじゃないんだけどね、なんかそういうこう足回りのね、そういうことでそういう振動とかもないっていうのはすごく良いと思います。今みたいな時もさ、ちょっと車線変更でパワー欲しいっていう時はダイレクトにスッと出るからね。あそこでさ出ない車って逆にちょっとまあ危ないって言ったら語弊があるけど、絶対ねある程度私力はいざっていう時瞬発的に出せる方が車って安全だと思うんですよ。やっぱ動いて避けるっていうの絶対あるからね、乗り物だから。でほらこれブレーキもさねしみじみいい車しみじみいいね。で元々やっぱ CX-5 ってコスパがすごい高いって言われてて、この価格でこんなにいろいろついてんのっていうのが、すごく魅力の一つだったんですけど、まあそれはそのままにいろいろこんなに好きなのを選べるんだっていうのが加わったので、いやかなりこれまた車としてのポテンシャル上がったと思いますね。さっきから全然走ったところが見せられなくて申し訳ない。でも街中ってねこんなもんなのよ。なんでこれだけ違うっていうのはやっぱ大きいよね。ああでもほんと滑らかしたし、この細かい振動の収まりやっぱりすごくいいわ。ちょっと今大きい継ぎ目いきますよ。おいいですね。これがね首都高なんかの継ぎ目でも全く良いと思う。あとうねりね、こういううねってる路面の時の姿勢が良くなった、収まりも良くなったし、へえ、もうへーへー言っちゃうまあ今日ねちょっとダーッとね長く長距離走るような、感じのシーンは撮影ではちょっと難しかったんですが、でもねこのほんと街中領域でこれだけ差が出るっていう方が驚きですよ実は。なので、そういった意味でも今回の、モデルチェンジといいますか、それはすごくね大きな意味があったなというふうに思います。で CX-5 ってね、初代はね冒頭にも言いましたけれども、ちょっとこう道具感アイテム感があったのが2世代目でちょっとこうおしゃれさんになっちゃったんでなんていう方がね、乗り換えるのがちょっとなって思ってる方もいるなんてお話聞いてましたけれども、今回ね名実ともにと言いますかすごい変わってるので、ちょっとねそう思ってた方も騙されたと思って一回乗ってみていただけるとかなりの違いをねご体感いただけるんじゃないかなと思います。というわけで今日のドライブはいかがでしたでしょうか。最後までご覧いただきありがとうございました。また一緒にドライブしましょうね。まったねー。